綺麗な桜エビは好きですか？今日はすごい桜エビ、ほら綺麗な色してるでしょ。でこれビビるぐらい簡単。この間の白菜もあったけど、米入れてお水、それで生姜を入れて、白だし、桜エビを、これで炊いていくだけです。はい、うん、いやーすごいね、香りすごい、まさあ始まりました。エムズテーブルということで、今日もよろしくお願いいたします。めちゃめちゃちょっぱやメニューで今日攻めていこうかなと思うんですけど、桜エビこれ好きな人いる？好きです。うまいよね。俺ちっちゃい時あんま好きじゃなかった。なんかこう癖が強いというか、でもなんかそれがね、重ねていくうちに、年齢を年を重ねていくうちにだんだん美味しさが分かるようになって、桜エビでやっぱ旨味があるから、こうパスタ作ったりとか、あとかき揚げとかでめちゃめちゃ合うじゃない。だけど今日はスイッチ一つでできちゃう炊き込みご飯です。これうまいんですよ。びっくりするぐらいの材料で今日ちょっと紹介していきます。お米、水、すりおろした生姜、白だし、白ごま、桜エビ、さあこれだけです。少ない、うん、少ないでしょ、はい、少ないんだけどこれでめちゃめちゃ美味しいのができちゃう。さあ今日は、土鍋とかでもいいんですけど、炊飯器でスイッチ一つでできちゃうんで、これでいこうかな。でお米を入れて、それとお水、すりおろした生姜、これを入れましょう。でちょっとねかき混ぜてあげる。でそれから白だし、白だしの塩味と、それとこの桜エビの塩味で、もう塩はね入れる必要はないです。これで混ぜずにお米を隠しちゃう感じでいきましょう。さあこれで蓋を閉めて炊いていくだけです。で最後は白ごまをかけてあげるっていう感じですね。だいつもやるその仕上げの青ネギとかそういうのもいらない、もうね桜エビでしょ。うまいよね。なんかある桜エビのレシピ？僕は粉物のイメージでお好み。あーうまい。あとたこ焼きとかにも俺入れちゃうかな。この間食べたな、たこ焼き入れてた。関西とか、うどん、そのかき揚げでね、天ぷらにしちゃうとか。なんか桜エビって脇役、あんまり目立たないようなそういう食材だと思ってたんだけど、実は主役にもこう負けない美味しさがあるんだよね。主役級っていうか、主役としてメインとしても使える食材だから、これはすごいですよ。さあ炊けました。ということで開けましょうか。なんちゃって。はあ、やば。めっちゃいい香り。もう一回いいですか。はい、開けます。ほんとすごいよ。いきますよ。じゃあもうシンプルにいきます。はい、せーの。優しく丁寧にかき混ぜる。香りすごくない？香りめっちゃいいですね。やばいよね。でこれをここにドーンと香ばしさプラスで白ごま、白ごまよく使うね。
これがあるとね、ま、違うんですよ。よし、盛り付けちゃいましょう。はい、こんな感じで。桜エビってものすごく色が綺麗じゃないですか。だからあんまり僕はその今回ネギとか青ネギとか使わないようにしたんですよね。この綺麗な色でちょっと今日は勝負したかったんで、これだけでいきます。さあ、できました。桜エビご飯の完成。さあ、本日の桜エビご飯、もう言うことありませんね。もう風味、この香り、そしてこの色つや、もう本当にものすごくご飯との相性抜群です。もうおにぎりにしてもいいんじゃないのかなと思います。皆さんもよかったらぜひ作ってみてください。そしてチャンネル登録お願いします。よし、いただきます。きた、まずは香りを楽しんで、そして箸上げしちゃえ。いただきます。なんだろう、やっぱうまいね風味が、うん、食感ももちろんそうなんだけど、まあ、エビだからね、やっぱりうまみがふんだんに使うと、それがご飯にも染みてめちゃめちゃ美味しい。これ多分ね、今これ炊きたてだけど冷めても美味しいと思う。